すごくペラペラですか？もう、バッチリ。Why? Yeah, I could learn from you. 私の妻も日本語できる。あ、そうですね。ジャミラ。紹介しましょうか。大丈夫です。ポルトガル語とスペイン語とスパニッシュ語。あなた、ポルトガル語のポルトガル語できないよ。私にはスペイン語とフランス語、ドイツ語も。ドイツ語、日本語。すごい。日本語？日本語できる。What's going on? 妻ですか？いや、娘さん。娘さん。娘ですね。ジャミーナ。こんにちは。ジャメイカ人ですね。すごいね。さあ、どのぐらいジャメイカにいますか？もう長いですね。帰ってきて、2010年帰ってきました。2010年帰ってきた。長年ですね。すごいね。マーカスバード。相性はバーディモスですね。すごい。